皆さん、こんにちは。今日は、このちいぽぽちゃんのお洋服を、洗えま洗濯機で洗濯してみよっか。ちいぽぽちゃんお外で遊んで汚れちゃったから、お洋服脱ぎ脱ぎしよっか。じゃあ、脱がせてあげるね。はい。ちいぽぽちゃんお手手出してください。あ、脱ぎづらいですね。こうやって取りまーす。取っていって、あ、脱げないよ、ちいぽぽちゃん。おいしょ、お手手をちょっと曲げて、やってみようか。こうやって曲げて、頑張れ頑張れ。あ、やっと片方脱げたね。で、あとは、帽子も洗濯しよっか。帽子取って、あと、下のお洋服も、おズボンも洗濯しよう。すっぽんぽんになりました。はい。じゃあ、ちいぽぽちゃん待っててね。お洗濯しよっか。この、洗えま洗濯機でお洗濯するんだよ。ドラム式になってるから、こうやって開けて、で、これね、水を入れないでって書いてあるね。水入れちゃダメだよ。じゃあ、ズボンと、あとこれね、入れて、帽子も入れて、はい、じゃあ回したいと思います。はい。あ、できたみたい。じゃあ、カゴに入れて、次回は干そっか。物干し竿にね。じゃあ、カゴに入れまーす。はい。あとこれね。入れて。よし、じゃあ今日はここまででおしまいにしよっか。じゃあまた次回も見てね。バイバーイ。